日進月歩、塩田正宏です。今日も大谷先生にお越しいただきました。よろしくお願いします。でも前回の動画で、こう軸をね、整えて、こう、相手上げをこうやっていただいたんですけども、そういった稽古をするのと、あと、末端を操作する稽古を、されるみたいなんですけども、どういうことをされるのかなと思って、それもまた学んで、帰りたいなと思っていて、その説明をしていただけますか。わかりました。末端操作というのは、基本的に接点をどういうふうに処理をするかというところですね。最初に、軸のお話をされたときは、基本的に軸というのは体幹に近いところにあるものなので、相手の力を、要は自分の体幹を使って軸を立てることで、相手の力が無力化する感覚みたいなのが出てくるかなという練習をしたんですけども、次は、ここの触れられているところです。触れられるところでもある程度の処理ができた方が当然自分としてはこの体幹を別のことに使えるので優位を取りやすくなるということですね。そのためには、この触れられているところだけを抜くというのが必要なんですね。脱力っていうのは一般的に全部抜いちゃうから使えないみたいなイメージがあるんですけど、抜くとこと抜かないとこをうまくコントロールするというのが目的で、相手の接点、触れられている持っているところですね。持っているところのこの行きたい側です。自分が例えばこちらに行きたいんであれば、相手が、塩田先生が持っていただいているこの手首の甲側ですね。甲側だけを力に抜くんです。で、その時にこの消息、手のひら側は抜かないんです。これ抜かないことで相手の力が私の手首の中にちょっとふっと入っちゃうんです。入ったまま動かしてあげると、楽に動くなってこれすごいよ。これ、だって、この持たれてるところの片側だけ抜いちゃうんですよ。言ってる意味わかります？こっち側抜いてないのよ、先生。こっち側だけ抜かれてね、もうなんか力が入らない。そうですね。いや、力は入ってんだけどね、これちょっとアップ、先生めくっていただきます。すいません。痛めて痛めてます。全然大丈夫です。はい。こう持ってるでしょ？ちょっともう一回やっていただけますか？はい。強く持ってるんですよ、全部。ここを全部密着して持ってるんで分かりやすい。こう指で持ってたらなかなか気づかないかもしれないけども、こう密着して持ってるんで、どこが抜けていったかっていうのは僕は感知しやすい状況、今は。はい。で、全部を抜く。いや、持たれた力を合わせて全部抜くとこんな風に力を抜けちゃいます。これよくあるあるですね。全部抜けたんで。そこから動かそうとしてもなかなかやっぱり力んじゃうみたいな形になりやすいんですけど、そうではなくて、ここは、要は今動かさないっていうのは抜かないんですね。ここを抜かずに、この振られてる甲側だけをちょっと抜いてある。ああ、マジかよ。これ抜けてるんですか？こっち側抜けたのよ。こっち側あるのよ。こっち側抜けちゃったのよ。抜けちゃったってことは、握れてないみたいな状況。なんでしょうね。握ってるものがないような感覚ですかね。これ両方に私が普通に力入れて持たれてる時っていうのは、この塩田先生が持っていただいている力と私が例えば動かそうとした力の拮抗するポイントが、ちょうど要は、塩田先生の手のひらと私の手首の間ぐらいになるわけですね。ここで拮抗する形になるんですけど、これを、この触れられてるところだけを抜くことで、拮抗する場所がちょっと内側に入ってくるんです、私に。で、これによって、コントロールしようとしてるところと実際の拮抗点が違うので、相手の中でちょっと齟齬が起きるんですね。で、この齟齬を起こしたまま気づかせないうちに動かしちゃうと、相手たちは本当に力入れるべき時に力が入ってないんですよ。なので動かしやすくなる。ということをやってます。だからぶつからない。どうやったんですか？片側だけ抜いたんです。だから片側だけ。先生。どうやってこっち側だけ抜くことができる？ちょっとこの形は実は分かりにくい。練習としてしづらいので、最初にやるのは手のひらを両手で挟んでいただく。手のひらって割と神経がたくさん通っててコントロールしやすい場所ないですか。で、これで、例えば一回両方ちゃんと力入れてみるんです。手の甲にも力入れる。手のひらも力入れる。っていう感じを覚えます。で、今度は逆に全部抜いちゃうってことも覚えます。で、これをちょっと繰り返してみて、で、そこからやりやすいのはどっちですかね。例えば手のひらだけ力入れてみる。ちょっと影響出てそうですね。手のひらだけ力入れて、他抜いちゃうと、こんな感じになって、こっちが動かせるようになります。動かしやすくなります。はい。こっちに力があったからこっち抜けましたよね。で、こっちが動きやすい。そうですね。確かに抑えてるものがないからね。抑えてるものがないんで。これ今僕はこうやってやってます。で、ね、最初はあったけども、こっちなくなっちゃったんで、こっち側が動く。で、今じゃあ、こっち側がある状態だったらこっち側は動かないんです。そう、動かしづらくっていうことですね。
というのは、ある状態というのは、当然、お互いここで抵抗するっていうのは、拮抗するっていうのが分かってるので、例えば、甲側だけを抜いて、手のひらが残ってる状態で、平側に動かそうとしても、当然、塩田先生としては、ここ押さえたらいいなっていうのが分かるわけですよ。ところが、これを逆にしてあげて、例えば、甲側入れて、平側を抜くと、ちょっと押さえれば、ちょっと若干変わるんですよ。手の中に入っちゃう。うまく中に入れてやる。入れてから動くと、この微妙な誤差が、実は結構大きな影響を与えるということになります。すごいな。いや、普通に動かないはずですから。まあ、普通に動かすとこんな感じですよね。多分、両手で持たれてるので、おそらくこういう感じなんですけど、これを接点だけ、どっちか決めて抜くんです。そうするとこんな感じで、まあ、楽に動かせる感じがわかると思います。抜くやり方は、意識で抜いてます。意識だけですか？例えば、なんか指を操作するとかじゃなくて。そこまではやってないですね。もう本当に要は一回力を全部抜いちゃう。まあ、繰り返しになるかもしれないですけど、この相手の力をよく感じることです。相手の力をよく感じて、相手の力にできるだけ抵抗しない。まず一回、全部ですね。もう本当に両側から押されたら、ペタンと薄くなるぐらいまで本当に抵抗しないで中に入れちゃう感覚です。これで相手の力が自分の手の中に入る感じみたいなのがわかります。分かったら、今度はどっちかをせき止めたいんですよ。両方には通ってるんですけど、これをどっちかだけちょっと入らないように、これは意識を使って、まあ指伸ばしてもいいです。ピッと伸ばすと、ちょっと甲側が閉じます。で、この時にできるだけ平側を変えないようにするんですね。で、すると、こんな風に力が通りやすくなると。増田先生どうですか？再現できそうですか？これですか。両方ぶつける感じです、ね。両方でいうとこんな感じですよね。はい。で、それをこういう感じですか。そしたらこっちが行く。そうですね。そうですね。ぶつけて、はい。こっち側ぶつけるけど、こっち側抜く。今いい。そうですね。こっち側が。で、とても惜しいのが、今、ここを抜いてここを閉じるということができたんですけど、手首が抜けてたので、こちら側にも力がいったんですよ。するとちょっと相手としては、この辺押さえたら抑えれるかなって感触が出てるんですよ。なんで、これちょっと技術的な話になるんですけど、この接点に相手の力を限定したいんですよ。じゃないと、要は一本化、一元化ができないので、なんで、こうやって手のひら抜いて今、甲側抜かなかったんですけど、同時にちょっと手首も緩めない。緩めない。手首も緩めない、甲も緩めない、平だけ抜くっていうことを意識していただくと、そうですね。すると、力が無力化されてる感じが、こちらとしてはすごい。手首を緩めないためには、指を僕は伸ばさなきゃできない。指をだから緩めたら手首も緩めることになっちゃうんで、だから指は張り続け、だから合気道もそういうことなんでしょうね。こういう指を張り続けて、だってこうなったら手首も緩めちゃう。なので指が張ってないと、やりやすいかもしれないですね。やりやすいって、そうじゃなくてもいずれはできるようになるのかもしれないですけども。なるほど。先生、さっきのこういうやつははい。これ、例えば押したいっていう時も、今と、これも末端の操作の練習法としてあるってことですね。はい。相手をどう押せるかという話なんですけど、理屈としては同じです。で、今度はちょっと相手が甲側を押さえていただいけないので、これは僕は押されないようにして。押されないように、しっかり立っていただいて、で、こちらは押したいわけですよ。で、普通に押すとおそらくはこの姿勢って、相手の方が今、私は足が揃ってて、で、塩田先生は足が今前後に開いてるので、押しづらい形になってるわけなんです。で、その場合に、今、体で勝負をすると、体勢上でこちらが不利なわけですよ。なので、できればこの対戦の時は体を使って勝負をしたくないんです。なので、ここだけの勝負にしたいので、さっきお話した技術を使って、この平だけを抜いて、こう閉じていくと、こんな感じになって、相手が動きやすくなるという。確かにね、見た目は地味でしょうね。視聴者見てる方に地味だと思いますけど、ちょっと岩本さん。なんで押されてるんなんででしょうねっていうのがね、最初だから、ね、あったものがね、なくなって、触れてるとこなくなっちゃいますから。足をつってお願いします。もうガチガチだからもう、だからこうやってても意味ないんですよ。で、こういう形になってると、今当然ね、この体勢差であって、体で勝負すると、当然やりにくいわけです。なので、ここだけの勝負に相手も乗ってこさせるわけです。そうすると手のひらで抜いて、こうやって閉じて、そこから手が動くと、楽に動くんじゃないですかというところですかね。なるほど。さっきのこういう動作で、手のひらを抜くのは、なんとなくわかるじゃないですか。手のそうですね。手の甲の方が抜きづらいと思います。おそらく。
手の甲だけを例えばこういう形にしていただいて、ここで抜こうと思うと、ちょっとこう意識が、これ僕がやる。私がやります。はい。こうなってて、こうなってると、はい、この手の甲だけを抜きたいわけですね。するとちょっとこう難しくなるんですけど、はい。うまくこの、どう言えばいいんですかね。こんな感じで使えればいいんですけど、この、ちょっとこの中のこの中手骨っていうんですかね、手の骨なんかをうまく操作する感覚なんかもうまく合わせて使うと、こちらだけ抜くっていう感覚が取りやすくなるかもしれないです。なるほど。いや、これちょっともっと兵で納得しちゃダメですよ。だってこう指を張ってて、はい。で、これ両方とも張ってるじゃないですか。いわゆるこうテンションがあるじゃないですか。で、それをこっち側だけなんかテンションがなくなる。で、こっち側だけテンションなくなるってことが、先生できるわけですよ。じゃあ、こう今、両方張ってる状態ですね。こっち側なくしていただけますか？なくなったね。ちょっと待って。じゃあ、甲側。なくなったな。マジか。それだから先生なんかやられてるんですよ。なんかしてます。それは、秘密ですか？秘密っていうほどではないんですよ。特に手の、今、こう、平とか甲とかっていう部分って、関節としてあるのはこの MP 関節っていうんですけど、この中手骨と、それから中手骨と、それから指の骨ですね。その間にこう関節があるんですけど、ここの関節の操作をちょっと練習をするとやりやすくはなります。はい。で、基本的にはこの、指が伸びるように、ここの関節を使うと、甲側が若干抜きやすくなります。で逆に指が曲がるように抜くと、この小側、手のひら側を抜きやすくはなります。それを、この指先から使うとちょっと違う形になるんですけど、ここの関節、MP 関節からうまくこう曲げ伸ばしができると、脱力はしやすくなるとは思います。MP 関節。はい。噛み締めるように言いましたけど。でもやっぱ良かったです。何かされてるっていう、されてることが分かったし、それで本当こう抜けてくるから、その抜けた方はね、こっちもやっぱ押し返す抵抗がなくなっちゃうので、それでこうね、相手を弱くすることができるっていうことが分かったので、これって本当に、いろんな場面で使えると思います。これ押すとき全部これでやったら、めっちゃ良くないですか？そうですね。基本的にはこういう手を使ってやりたいですね。ですよね。はい。お相撲さんとか、はい、この手でやってる可能性大ですか？そうですね。強い方はされてると思います。はい。無意識にされるんじゃないかなと思います。で、これ、押すに別に限った話ではないんですよ。自分がこう、相手に、失礼します。ただこう、腕とかを取った時ですよね。取った時に、普通に掴んでこう動かそうとしちゃうと、力ってここに作用して、当然塩田先生今こうもうこうやったら動かないって分かるんですけど、もう触れる瞬間にこうやって触れる感じです。すると、相手から浮いちゃう感じですよね。触れた時にはもうちょっとどこで対処していいか分からないっていう状況を作りたいので、割と基本的には接点は抜いて反対側は抜かないっていうことは、相手さんの時は常時やる感じです。じゃあ投げにも有効ですね。使いやすいですね。はい。先生がなんか逆に自分が掴んだ場合って自分が掴んで例えば合気道の練習っておそらく掴まれた練習が多いじゃないですか。でこれももちろんいいんですけど、自分が掴んだ場合ですね、自分が掴んだ例えば前腕手首とかを掴んで例えば引っ張っても例えばなかなか相手って動かないじゃないですか。なんならここ抜けば別にもう体幹に影響しないっていうことが起きるじゃないですか。でこれをどうすれば影響させるかです。っていうことは相手にここで勝負をさせないんですよ。そのために今の技術を使うとちょっと勝負しやすくなるんですね。行きたい、例えば下に行きたいんだったら今こうちょっと親指あたりがかかってるんですけど、この親指の触れてる側だけを抜いて反対に抜かないようにするとこんな感じでかかりやすくなります。なるほど。だしこっちへ例えば動かしたいのであればこの、塩田先生の甲側に触れてる部分だけを抜いて他抜かないようにするとこっちへ動かしやすくなる。なるほど。っていう形で相手のコントロールをちょっと奪いやすくなるので、常にやってる感じです。ってことですね。はい。いろいろと分かる部分があったし、なんでしょう、触れられてる部分が優しいけども他のところを張ってるってことですからね、分かりましたよね。合気道でもこうよくやってるっていうかね、4箇条の部分でもそうだし、触れられてるところはっていうね、むしろこっちじゃなくてね、こっちを緩めてこっちを張るとか、そういったことも全部同じだと思う。体の部分でも今手の部分の説明だけども、こっちを緩めてこっちを張るとか、僕たちの養心感で合気道は全部そうだと思うんですけども、の部分とかいろいろとつながるところがありました。
先生、今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。